それでは始めていきましょう。セミファイナルスタート10秒前です。10、9、8、7、6、5、4、残り4分。残り3分。残り2分。残り1分。残り30秒。
ス、レース終了です。帰ってきて発射5ですね。5は外川選手で、長野選手、長尾選手、杉野選手まで立ち上がります。